朝か。よいしょ。はい、皆さんこんにちは。限界一人暮らしでも車遊びがしたい男、りょうです。本日はですね、僕のロードスターのマフラー交換を行っていきたいと思います。動画冒頭でもちらっと映したんですけど、今回交換するマフラーはこちら、ブレイブのオール60杯ステンレスマフラーとなります。いやー美しい。少し前までは5次元のスーパーラップというかなりやんちゃなサウンドをするマフラーを捨てていたんですけど、先日クリーニング足にしたことによってかなり踏めてしまう車になったっていうことと、あと最近キャブ化を行ったっていうこともあって、現在は車検用に持っていたマツダスピードのマフラーを取り捨てております。そしてこのマフラー自体はクリーニング足を取り捨てる前に注文していて、届いたのはつい先日ということで、納期は1ヶ月半ぐらいでした。気になるお値段は送料込みの税込みで61,700円でした。こちらの商品はヤフオクでも販売されているんですけど、僕の場合は直接メールでやり取りをして購入いたしました。リアピースの長さであったり、こちらの径なんかも相談することができまして、僕の場合はそのまま60杯のままで購入させてもらったんですけど、人によっては少し短めにしてみたりとか径を太めにする方もいるみたいです。ロードスターの界隈全体で見ますと、このマフラーを使っている人というのは結構少ないかなとは思うんですけど、僕の知り合いがこれを捨てておりまして、かなりジェントルないい感じの音をしております。もうこれでやんちゃなマフラーは卒業ですね。それでは早速マフラーの交換を行っていきます。はい、それでは4輪のジャッキアップが終わりましたので、早速こちらのマツダスピードのマフラーを取り外していきたいと思います。マフラーの交換自体はそれほど難しいものではありません。まずリアピースはですね、こちらで中間パイプと1本2本と、2本のボルトナットで止まっております。ちょっと排気漏れしてますね。あとは、フランジの上にある釣りゴムが1個と、運転席側に1箇所と、その奥にもう1箇所、合計3つの釣りゴムで止まっております。ですのでボルトナット2つと釣りゴム3つを外せばリアピースを外すことはできます。まず、中間パイプとリアピースの接合部は、どちらも 14mm のボルトナットで止まっております。そしてこういったマフラーの釣りゴムを外す際はですね、実際マフラーハンガープライヤーっていうすごく便利な工具も販売されてたりはするんですけど、そういうの持ってなくてもこういったウォーターポンププライヤーで代用することができます。このような感じで口を大きめに開いてあげて、こうグッとこう車体側のところをこうグッと押してゴムをこうピッてやるような感じですね。ちょっと取りながらはできないんですけど、そんな感じのイメージであれば簡単に外すことができると思います。はい、1個外せました。1個外れるとこんな感じでこうフラフラしてくるんで、手で押さえたりしながら、上手い人は大体やってるんか知らんけど、僕はもういつも押さえながらやってますね。よし、はい、リアピースが取り外せました。そして中間パイプはですね、あちらで触媒とボルトナット2個で止まっておりまして、それとこちらの釣りゴムを外せば中間パイプを取り外すことができます。こちらも 14mm ですね。そしてこのまま中間パイプを抜いてしまいますと、触媒がブラーンとなって液場に負荷がかかってしまいますので、こちらを落ちてこないように紐で縛るか、何か下に物をこうかませて触媒がブラーンとしないようにしておきます。ちょうどコンパウンドのカンカンがいいサイズだったので、これでこのようにかましておきます。そしたらあとはあちらに釣りゴムが1箇所ありますので、あちらの釣りゴムを外して中間パイプを取り外します。よし、これで釣りゴムが外れましたので、中間パイプを抜いていきます。そしてこの時に、触媒側のガスケットも外しておきます。はい、それでは取り外したマツダスピードのマフラーと今から取り捨てるブレイブのマフラーを比較するとこういった感じです。もう結構形似てますよね。同じ車なんです、そりゃそうなんですけど、おそらくマツダスピードの方も新品の時は一緒ぐらい綺麗だったんだろうなと思いますけど、これ納車時についてたマフラーでして、点検記録簿を見ていると98年に新車で登録された時にディーラーで取り捨て行われたマフラーだと思いますので、僕が使ってない期間があったとはいえども、20年以上使われていたマフラーって感じですね。比較すると全然違う。そして
ブレイブの方にですね、取り付け用の新品のガスケットやボルトナットも付属されておりますので、こちらを用いて取り付けを行っていきます。では新しい中間パイプを取り付ける前に触媒側に新品のガスケットを取り付けておきます。それでは中間パイプを差し込んでいきます。それでは釣りゴムのところも留めておきます。釣りゴムに関しては外す時よりもする方が簡単です。はい、それでは今から新しいリアピースを取り付けていくわけなんですけど、これちょっと僕の自己流なんですけど、こんな感じでリアピースの出口部分だけは養生するようにしております。前に新品マフラーを取り付けるときに、地面と喧嘩させちゃって出口ちょっと傷入っちゃったことがあって、すごくショック受けたので、こういった普段見えないような部分は少々傷が入ることは全然僕は大丈夫なんですけど、やっぱ見えてる部分は綺麗に取り付けたいなと思いますので、こんな感じでプチプチで養生しておきました。はい、それではまず一番最初にですね、太鼓をあてがって全ての釣りゴムに通していきます。これ重たければ重たいほど大変なんですけど、あまりにも重たい場合、ジャッキなんかをうまいこと使ってやればやりやすいかと思います。よっしゃ。よし。釣りゴムに通すときはこういったシリコンスプレーを使うと、スルッと滑って通しやすくなります。OK。続いて、こちらの中間パイプとの接合部を固定していきます。もちろん取り付けには新品のガスケットだったりボルトナットを使います。はい、こちらも仮止めが終わりました。はい、そしてこのようにマフラーを後ろから見て、ちゃんとバンパーの切り欠きに対して中心に来ているかどうかなどを確認して、問題がなければ全ての箇所を増し締めしていきます。よし。OK。よっしゃ、OK。はい、取り付けが終わりました。それでは取り付けが終わりましたので、早速エンジンをかけて排気漏れがないかを確認していきます。はい、すぐにアイドリングが安定しました。まずは中間パイプとリアピースのところですね。こんな感じで手をかざしてみて、ピューと風が出てきてたら排気漏れしてますけど、問題ないですね。はい、そして中間パイプのところも問題ないですね。OK です。とりあえずまだ暖気も終わってない状態なんですけど、いや本当にアイドリング静かですね。いやこれはいい、すごいジェントルな感じがします。それでは早速走りに行ってみましょう。本当に街のりでは静かですね。排気音が全く聞こえなくて、ほとんどキャブの吸気音ばっかです。マツダスピードのマフラーよりかはちょっとうるさくなるかなぐらいには思ってたんですけど、全然静かですね。めちゃくちゃ静か。いい、これはいい。はい、それでは皆さんお待ちかねの峠インプレッションをやっていきたいと思います。マフラーを変えてからキャブのセットは何も変えてないので、どんな感じになるかはわからないですけど、ここまで普通に走ってこれましたので、このまま走行インプレッションを取っていきます。はい、それでは本日の動画はいかがだったでしょうか。いやーもう見た目もめちゃくちゃNA らしくて細くてかっこいいですし、音も最高でしたね。もう本当にアイドリングだともう純正並みって言ってもええぐらい静かですし、そして回していくともう自然吸気らしいパーンと盛り上がってくるようなサウンドを奏でてくれて、本当にこれ買ってよかったなと思います。静かなマフラーだとしっかりとキャブの吸気音が聞こえて、なおさらテンション上がりますよね。そしてマフラーの交換自体はそれほど難しいものじゃなくて、なんだかんだで僕も NA ロードスターのマフラー交換、人のも合わせると 7,8 回ぐらいやってるんじゃないかなとは思うんですけど、初めての場合はちょっと苦労するかもしれないですけど、内容としてはそれほど難しいものではありません。
うるさくなくてジェントルなマフラーを探している方はですね、ぜひぜひこちらのブレイブのオール60杯ステンレスマフラーを検討してみてはいかがでしょうか。おすすめです。それでは本日も動画をご視聴いただきありがとうございました。この動画が面白かったよって方はぜひぜひ高評価、コメント、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。あと YouTube 以外にも SNS もいろいろやっております。Twitter、Instagram、ミンからありますので、そちらの方もチェックをお願いします。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。じゃあな。